フレッシュチョイスメス弁、スーパー行ってみます。メス弁はこんな感じに結構路肩に止める人が多いです。なんかこれいいらしいです。パープルドラゴンってお店がなんか日本食、ラーメンとか餃子とか食べれるらしいです。Your first item. Quantity needed. 鳥の発展うん。が